富塚大橋です。次は丸山大師です。次はあけぼの団地です。船井へ行かれる方は高級やバス停でお降りになると便利です。次は長坂橋です。中野大学クリニックへ行かれる方はここでお降りください。当院は乳児、アレルギーの専門治療と糖尿病などの生活習慣病の治療に力を入れております。詳しくはホームページをご覧ください。5月3日から駅から浜松町に行きます。そして南側と飯田公園に箱根街道行きのシャトルバス、また各地より街道特急バス、タコジャムを運行いたします。詳しくはホームページまたは遠州鉄道各窓口にお確かめください。